こんにちは。6月5日にですね、WBA、WBO の世界ウェルター級王座統一戦というところで、現在ですね、WBA 世界ウェルター級級王者のマニー・パッキャオ選手と、WBO 同級王者のテレンス・クロフォード選手のね、対戦プランを明らかにしたと。これは、アメリカメディアが報じたもので、まあ、すでにもう両者の交渉に入っていると。で、開催地は、中東などがね、候補に上がっていると。で、そこで、この試合は、両者、以前ね、決まりかけたんですけど、まあ、コロナのね、影響などがあって、まあ、白紙になっちゃったと。で、まあ、今回この試合がまたね、出たところで、まあ、一ファンとしましても、まあ、必ずね、実現させてみたいカードっていうところですよね。うん。で、まあ、パッキャオ選手としましては、2019年の4月20日のキース・サーマン選手と WBA 世界ウェルター級王座統一戦で、2対1の判定勝利を収めて以来の試合と。で、その後はね、現在 WBC のライト級暫定チャンピオンのライアン・ガルシア選手と、UFC 王者のね、マクレガー選手とのね、対戦っていう話もあり。で、今回っていうところでね。うん。で、試合間隔が空いてしまって、今年の1月に、そのスーパー王者から、旧王者に、なってしまったっていうところでね。うん。まあ、パッキャオ選手とテレンスね、クロフォード選手の試合はもう誰もが見たいカードで、うん、注目の一戦だと思うんでね、これはぜひとも、実現してもらいたいですよね。うん。まあ、予想としましては、まあ、今度ね、しっかり動画を作っていこうとは思うんですけど、まあ、今現時点で見た時には自分は、7-3 でクロフォードかなとは思いますね。ちょっとクロフォードが負ける想像がやっぱつかないっていうところで、まあ、7-3っていう感じになってしまったんですけど、まあ、どうなるかっていうね、ところは非常に気になりますよね。うん。っていうところでですね、6月5日に、WBA、WBO の王座統一戦、マニー・パッキャオ VS テレンス・クロフォードといったところのお話でした。はい。